それが小学校何年生だっけかな、小学校の時わかんないけど、でブラックをホワイトをやんなかったんだよね。ゼクロムレシラムゼクゼゼクレム誰なんかのブラックホワイトをやらなくて、それめっちゃ周りの人がやってて後悔したんだけど、そう、まあその世代ですあんまやってないから、そもそもその時ねあれなんだよね、稲妻イレブンが出てて、そっちの方がめっちゃやってましたね。自分サッカー少年だったので。なんかこいつほじくりどころがないですね。あ、見て耳がね、ちょっとこの沈んでるの、ここか。さては、皆さんはなんだろう、ポケモン、でもポケモンカードやってた。すごい元気になっちゃっていきなり声が。昔ポケモンカードやってましたね自分。でも今ではもうポケモンなんて大乱闘でちょっと触れるぐらいしかないな。なんかポケモンやんなかったんですよね人生で。多分自分ああいうコマンド系というか、なんていうの、技選択する系のゲームあんま好きじゃなくて、どちらかというとなんて言うんだろうな、難しいな。そう、でもああいうコマンド系のゲーム、ドラクエとかもやってないし、そういうことなのかもしれない。さすぎてねあんま長い動画撮るとね、編集済みのなんか撮影、自分の動画の投稿スタイルなんですけど、撮影した動画をもうめっちゃ雑に軽くカットだけして、でもう一回保存し直して出すっていうのが自分のスタイルなんですけど、こう撮るところまでは行けても、こうカット後の動画を保存する容量がなくてちょっと絶望するっていうことがあるので、今日はねちょっとギュギュッと短めに詰めてやります。はい、でまあ気になってる人がいるかどうかわかんないけど、この人たちいきます。次、これそもそも何なのか問題なんですけど、まあ何かは自分も知りません。ただなんで同じのがこんなにあるのかっていうと、これこうなんかのゲームの、まあ簡単に言えばあれですね、お祭りの屋台の外れたちです。はい、外れたちです。いやでも自分は最高に愛してるんで、外れなんてね不名誉な呼び方はできないんですけど、まあ、自分がちょっと下手くそでたくさん獲得してしまったって感じですね。でこれどこでもらったかっていうと、知ってる人いるかなっていうとすごいそこに失礼なんだけど、埼玉にある西武園遊園地っていう、自分も初めて今回行ったんですけど、なんかね埼玉に遊園地があるんだよね。でそこの出店みたいな、その輪投げとか缶倒しみたいなコーナーでこれもらいました。そう、このこれね全部恐竜なんだよ。そうでこれが自分の友達に出るっていうのでこれだけ2体いるっていう状態です。そうでもなんか程よい柔らかさで癒されますね。してると思うんですけど失敗しちゃった。
性もあるの動画で、思うのがこう出そうとしてる音とかよりもこうやって自分はこれ今出そうとして出しちゃってるんですけど、こう他の方の動画とか見てるときにあー今のちょっと気持ち悪かったんだけど、あーって感じるのがなんて言うんだろう、こう意識せずにこう物を持ち替えたりとかこう置いたりするときとかの音がめっちゃ好きで、でもそんな瞬間ってそう多くはないじゃないですか。やっぱ意識しないで撮るってそんなの無理だから、そうだから自分今試しにこうやって適当に持ち帰るのを、ね、挑戦して